はい、どうもおかみさんです。いつもご視聴ありがとうございます。はい、ということで、パーソナリティモッドの続きをやっていきましょう。ちょっとね、動画の投稿が遅くなってしまって申し訳ないんですが、まあなんで遅くなったかはまた後でお話ししたいと思います。はい、ということで前回の続きですね。秘術師のライフルを作りまして作りましてっていうかね、これね、この弾ね、感電弾とか火炎弾、まあ粘着弾はまあやったとして、衝撃弾とかね、この辺の弾が使えるようになったので、やっとね、ちょっとやってみたいなと思いますね。どんな感じなのかね。ご飯お腹空いてたけど、まあまあいいか。もう一個ぐらい食っとく。なんかシャムチャウダーもう53食いすぎだな。ちょっともう一個2個ぐらい食べて、もう2個ぐらい食べてはい、水も飲んで、水も飲んで、よっしゃ。じゃあちょっと待って、カラビンと缶、はい、返して、じゃあちょっと行きましょうか。待って、どれがどれか忘れちゃったね。これがなんだっけ、これ粘着弾か。粘着弾は別にいらんな。粘着弾はあの足が遅くなるやつだよね、確かね。うん、粘着弾をやったので、これが衝撃弾か。これ衝撃弾だ。衝撃弾がなんか、衝撃弾吹っ飛ばすのにいいですよみたいなことを言ってたので、吹っ飛ばしてみる。ちょっとこの、こいつ吹っ飛ばしてみる。あ、でも、あんまり効いてないやん。あ、確かに吹っ飛ぶけど、吹っ飛ぶけども、あんまそんな効かないね。まあでも、結構10メートルぐらい飛ぶのかな。10メートルぐらい飛ぶ感じですかね。でかくても飛ぶのかな。まあ、あの、デモリッシャー、デカデモに吹っ飛ばすって言ってたんで、まあ、吹っ飛ぶんでしょうね。でかくてもね、関係なくね。ただ、ダメージは大したことないな。それはでも、この、これによるのか。武器によるのかな。78だから、まあ、ワンパンできるあれではないね。スナイパー、あ、待って、じゃあ、ちょっと待って、こっちに入れたらまた違うのかな。一旦抜こうか。一旦抜いて、これもじゃあ一回抜いて、抜いて、ここに入れたらまた違うのかな。違うんだろうね。どれ？火炎弾、衝撃弾、粘着弾、衝撃弾。こいつ強いからね。こいつめっちゃ強いからね。162だからね。これで撃ったらワンパンなのか。ちょっと敵が吹っ飛ばすところが見たいんで、外で撃ちたいよね。室内じゃなくてね、外で吹っ飛んでもらいたいところですけどね。ちなみに秘術師のクエスト8は100体倒せってなってるけど、さっきも100体だったんで、これ多分100じゃないような気がするな。100でいいのかな。はい、ここね、よくゾンビ湧くんですけど、今日いませんか。あ、いるね。湧いた湧いた。ちょっと待ってれば湧くんだよね、これね。この人飛んでみる。あ、でも飛び方はあんま変わらんか。あ、こけた。あ、でもワン、あ、刺さった。ワンパンできてないね。ああ、まあまあでもそんな感じか。確かにでもデモリンを吹っ飛ばすんだったらいいのかもね。刺さっとるけど。なるほどね。じゃあちょっと違うの行ってみよう。見る？感電弾行ってみる？で、まあ感電弾は、そう、字の通り感電するだけでしょ、多分。違うのかな。感電するだけだよね、多分ね。この辺に人いないかな。いないか。倒しちゃったりしてるからね、意外とね。ウサギが来たということは、ゾンビも来たということ。来ねえな。来ないね。あそこにもウサギいるね。貞子でも呼んでみるか。これサダコ召喚どう？サダコ召喚できないかな。みんな雨降りだから外出てくるの嫌なんじゃない？そんなことない？
ね、雨だからといって仕事嫌がってない？これなんだっけ、感電弾か。ここに人いないかな、スリーパー。お、あ、いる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 。別に感電してもらうか。感電してないや感電しなかったけど、ワンパンで倒したからか。ワンパンすると感電しないのか。じゃあちょっとワンパンできないやつもいる。あ、これ感電弾打てないんだ。感電弾打てんのなんでこれだっけ。レバーアクションライフルだっけ。粘着弾、衝撃弾、感電弾。あ、これもともとこいつは感電弾なんだ。これはワンパンできないんじゃないか。95とかならいいね、いいねこいつちょっと普通の弾にするか。あ、ちょっと待って、こいつ火炎弾にしようか。じゃあ火炎弾打ってみる。ワンパンしちゃうと燃えないんだワンパンしてるから燃えないわ。誰も警官がいるなあ。燃えてる燃えてる。燃えたけど一瞬で終わった一瞬で終わったな。対象が燃えるだけか。当たったやつが地味に燃えるだけって感じかな。うん、まあそれでも燃えないよりは燃える方がいいな。一人だけ？あ、こっちにもいいのか？強いね、これね。めっちゃ強いね。突砂できるじゃん、こんなの。スナイパーで特攻すれば、だいたい全員倒せるんじゃないか。ねえ。クラフトコインありがたいね。どこ？見えないよ、姿が。あ、ちょっとなんかハマった。どこ？全然燃えないわ。全然燃えない。あ、燃えた燃えた燃えた。死んだ。ああ、なるほどね。まあ普通だね。あ、隣のやつも燃えるんだ。あ、なるほど。密集してるところに撃ったら、密集、なんか近くにいるやつも燃えるんだ。へえ。なるほどね。じゃあ、こう、フェラルフォードとかはいいかもね。で、固まってるところにチュンって打ち込んだら、周りのやつらも燃えるみたいな。ね。それはそれでいいかも。なるほどね。ちょっと火炎弾も撃ちたいところですけど、火炎弾じゃねえや。感電弾も撃ってみたいところだけどね。感電弾？感電して。ここ、行ってみるか。人いるでしょ？あ、いないの？いや、いるでしょ。違う。あ、いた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 。感電してんの？あ、そうか。近くにいるやつが感電するんだ。なるほどね。あー、なるほど、なるほど。当事者じゃなくてね。当事者じゃなくて。あ、もう、あ、さすが、バイカーは強いから感電するんだ。感電ダメージもまあまあ入るね。そこ壊すんですか？なるほどね。感電弾の威力は分かった。まあでも普通の弾でとりあえず、これなんかでももう、これでワンパンできるからな。フェラルフォードとかの時に、それこそ特殊弾使うって感じかな。普段はまあいらないかもね。これ何入ってたっけ俺ここに。モロトフか。こうか、こういう感じか。OK、せっかくなんで、倒していこうか。ああ、ああ。突砂するか。こんだけしかないんだ。こんだけか。あれこれ、あ、弾薬あるね、でもね。こんだけ？上とかなんかないの？ストーブがあって、ここは何？ああ、ちょっと部屋になってんだ。上に誰かいる。ああ、こうなってんだ。でもお宝はないんだ。あ、上になんかあるね。弾薬が。お宝ないの？ん？お宝とかはないな、ここは。
いや、なんかそうなの？あ、ボタンがいっぱいついてるけど。あ、いた。ちょっと待って、人いっぱいいる。なんだそれ。人がいっぱい、あ、壊された。あ、ほんで、ここにお宝があるんだ。なんちゅうとこに入っているんですか、君たちは。ああ、なるほどね。燃やされてたんだ。燃やされてたのね。へえ。あ、こっち出れないね。ん？これ、あされるの、あされないのか。なるほどね。まあ、大体わかった。大体わかりました。じゃあ、大体わかったということで、クエストやっておきましょうか、このまま。ここはもう、全員倒しちゃったからいないんじゃないか。上にいるかな？上にいるかも、ゾンビ。こっちは。あ、いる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 。とつすな、とつすな。とつれ、とつれ。どこだ？まだいるでしょ。お前そこくぐれるんだ。いいな。俺くぐれないけどね。あそこお宝あるじゃん、ここに。ダキン、はい、ありがとう。で、下はもう殲滅しちゃってるんで誰もいない。いないよね、だよね。じゃあぐるぐる、ここも行くか。あ、ここなんか周りに誰か、あ、犬がいる。周りにゾンビいるんだよね。あ、でもこいつらだけか。犬がいるだけか。あ、犬がいるだけっぽいね。倒しちゃったかな、もうね。ガラガラガラ。回転ガラガラ。さあ、来い。いて、サボテンか。サボテン最強だね。サボテン最強だわ。いて。お前死んでんのか。どこ？まだいる？あ、たまらなかった。あ、まだいたのか。オッケー、倒した。あ、ここお宝ね。あ、クラフトコインだ。クラフトコインが結構なんだかんだ言ってたまったかもしんない。うん、地味にたまってるかもしんない。これトイレ？あ、トイレか。なるほどね。はい、オッケー。じゃあ、この隣も行くか？あ、鳥がいる。あ。おう。お、さすがバイカー生きてる。バイカーは生きている。じゃん。ん？ん？あ、ちょっとここに人いたと思うんだけど。あれ、いない？この辺に。いないか？あ、いた。どこ？こっち？いないじゃん。中にはまあいるよね。この中にもいるでしょ。あ、いないの？あ、いないの？外にいるな。これ武器バッグ生きてる？あ、未使用だ。よっしゃ。お宝も。あ、オッケー。あ、金庫は？あー、スキマティックね。どこ？こっち？いない。外か。あ、いた。以上ですか。まだ誰か声するけど。え、どこにいんの。あ、叩いてる。え、どこにいらっしゃるんですかね。あ、いた。OK。 はい、じゃあこっちの家も行きましょうか。ここはどっから入るんだ。こっちかな。閉まってそうじゃない？あ、開いてるわ。犬がいるのか。はい、はい、はい、いて。鳥か。オッケー。はい、はい。ちょっとそら、カウンターで切れてるお姉さん。カウンターで切れるんじゃない？何屋さん、ここ。何屋さん。怪しい店だな。クラフトコイン入ってたわ。こう、あれ何？え？これカップボードなの？へぇー。怪しい店。これキャビネットだな。なるほどね。
これもそう。これ弾薬ボックスじゃないの？違うか。あ、ここにあるわ、弾薬ボックス。ありがとう、弾薬。弾薬ありがとう。もうアロエとかもそんなんはね、いらないんで、中見るだけにしとこうか。これは、なるほど。古時計をイメージした感じね。古時計ね。この椅子いいね、なんかね。この椅子なかなかおしゃれだ。おしゃれというか、いかついね。はい、こんにちは。おお、走るの？以上ですか？じゃじゃんじゃんじゃん。本が結構あるような気がしたけど、そうでもないのかな？ねえ。経験値だけもらっとこう。鉛か。まあ、開ける鍋ね。とりあえず開けるだけで経験値入るよね。あ、入らないんだっけ？開けるだけじゃ。別に入らないんだっけ？まあ、まあいいや、そんなどうでも。あ、開いてる？開いてるね。じゃじゃん。オッケー。OK ですか。強いね、このスナイパーライフル、やっぱり。あ、武器バッグあのとこにある。ああ、なるほどね。まあ、開けるだけで、開けるだけで経験値入るよね。そして、ここは施錠済み。開いてる。2階か。2階狭そうだね、またね。どっかで見たことあるような感じではあるけど。上から落ちてくるんだ。上から落ちてきたの。え？どこにいたの、お前。どこにいたの。こっちは？これ閉まってんだ。ここ開いてるけど。ああ、でもここは閉まってるんだ。ああ、なるほどね。へえ。これだけちょっと開けてみたいね。じゃん。じゃん。お、チェーンソーのスキマティックだ。チェーンソーのスキマティック。なるほどね。じゃん。あ、でももう敵いないから、先に殲滅するか。あんまりもうルートに対して興味はないんだけど、水欲しいね。生水だった。水、あ、その生水か。生水じゃなくて、あれが欲しい。あ、開いてないじゃん。どういうこと？どっかに、あ、出た。どっかにスイッチがあるパターン。俺の、あ、違う。あ、そうなの。開けてもらうパターン、ゾンビに。ゾンビに開けてくださいっていうパターンですかね、これ。はい、はい、はい、はい。強すぎるやろ、この銃。強すぎるやろ、この銃。一瞬で殲滅しました。はい。ありがとうございます。そして、ここには特に何もないのかな。ゴミがあるぐらいかな。こんにちは。あ？終わり？終わりですか？バカ。なんか終わったぞ。秘術師200になった、この。200になったわ。はい、はい、あれ。あ、ちょ、強いね。この銃はめっちゃ強いね。マジで。あれ？あれ？どうなってんの？あれ？あれ？お宝ないの？これのこと？お宝。お宝これなんだ。なんかまだありそうな気がするけどね。ないのかな？ちゃんとしたのが。ちゃんとしたの？まあ、これがちゃんとしてないと言いたいわけではないけど。あれ？なんか、だいたいね、いつもトランクとかさ、クレートとかがね、最終ポイントには置いてあるもんですけど、ここは置いてないのか？それとも見落とした？見落としてるかな。じゃん。コンパウンド棒入ってたわ。これ外？あ、違うな。どっかの部屋ですね、これね。叩き壊してみるか。でもなんか、洋服ラック、洋服ラック。ああ、別になんもないか。そういうことなのかな。洋服ラック。ここ一応開けてみるか。あ、ここに繋がってる。
ああ、なるほど。開かなかったとこね。じゃあ、ここは？あ、これ外じゃん。ああ、上に行けるわけじゃないんだ。あ、じゃあ、ここは本当にこれで終わりなのか。部屋的にはこうなって、こうなって、こうなるんで、あ、部屋的には終了ですね。上はないんだ。上はなさそうですね。あ、ここそう。ここ屋根から落ちてきたけど。ああ。あ、そういう感じか。あ、そういう感じか。ああ、そういう感じね。なるほど。まあ、じゃあ終わりか。ここお宝ないんだ、多分。ないところもあるでしょ。まあ、そのうち、そのうちっていうか、もし、そこにあるよっていうので、いうのあればね、教えてください。まあ、取りに行きます。はい。じゃあ、あと何体？まあ、200体倒せっていうのはちょっと厳しいもんがあるね。さすがにね。一筋縄ではね。ここも行きますか。これ、どうし上と下があるけど。こんにちは。段差になってんのね。あ、そした。バイカー？あれ。こんにちは。あ、こどっちから入っても一緒なのか。とつるよ。とつるよ。スナイパーライフル持ってとつるよ。本棚は？あ、あんまり本ないね。あ、全然本ないね。あ、全然ないな。マジか。これだけか。これだけ？あ、でもなんか荒れ地の財宝だ。7巻っていうことは、ゾンビが多すぎて弾薬が足りない。配管設備から鉛と真鍮を。配管設備ってなんだ？配管設備ってどれ？これなんだっけ？ああ、読んでた。配管設備ってなんだ？あ、金庫あるじゃん。金庫開けよう。はい、開きましたと。棍棒か。棍棒ね。あ、ここにも一応ある。あ、紙だ。水。その水か。ミネラルウォーターが欲しいんだけど。ここもなんか、なんもないんだね。お宝ね。いや、まだ、裏に、裏ってか、屋根が、屋上に行けたりしない？あ、2階あるね、でもね。2階あるぞ。どっから行くんだ？じゃじゃん。あ、階段ついてる。え、ここは？あ、さっきのとこか。階段ついてるわ、ちゃんと、ちゃっかりと。さあ、来い。あか。あんまり人いないか。あんまり人いない？あ、でもまだいるね。まだいるね。以上？以上ですか？あ、まだ隣に部屋がある。あ、でもこれお宝じゃん。ハリちゃん財宝1巻。タクティカルアサルトライフル。はい。これ開けよう。修理機とか。ここは？あ、武器バッグあるね。血は。あ、誰もいない。あ、そうなの？誰もいないんだ。ああ、ハチスコか。あんまり使わんな。あんまり使わんね。ハチスコでも8倍にすることってあんまないんだよね。デフォルト、デフォルトっていうか、通常4倍じゃんね。で、8倍まで拡大できますよっていう感じなんですけど。なかなか8倍にすることないよね。あ、強こいつ。まだいるね。どこだ？あれ？声したけど今。上げてみる？どこ？入れんのこれ。入れないわ。しゃがみジャンプか。裏に回ってみると、ちら。ああ、でも扉がある。あ、これだ、これだけか。あ、こんだけだ。ただ入れるっていうだけだ。あ、これ閉まってる。なんて生意気な。あ、ここ開いてるけど。あ、でもただ入れるっていうだけだ。ここ、なんでここ閉まってんの？叩き壊すぞ。ガシャーン。あ、でもただ本当に、こんだけだ。
ノートパソコンがあるだけだ。あ、誰か来たね。よいしょヤンキーいらっしゃい。はい、まあそんな感じか。あ、ここに誰かいそうじゃない。あ、いないんだ。あ、いないわ残念。いるかと思った。トウ、あ、惜しい、上がれない。上がれるかと思った。じゃあ順番でいくと、順番でいくとここですか。次はここもなんか俺行ったことあるような気がする。こんにちは。犬いるのか。犬いるの。こんな中か以上以上以上だね。これ繋がってるパターンでしょ。ああ、なるほどね。あ、武器ばっかあるね。ハンドガンパーツだった。あ、こんな後ろにもあるんだ。へえ、凝った作りですね。あー、まあでも大したもんないね。大したもんない。上行くか。どんどんとつっていきましょう。あ、上にでもトランクあるね。おお、おい、一人か。どう？以上以上ですか。ここは風呂か。ああ、なるほどね。以上。ちょっとミネラルウォーター欲しいんだけど。あ、入ってた、やった。やったね。あ、また本入ってたよ。何？自動兵器ハンドブック。OK。これもちょっと開けたいね。バゴン。ブロックか。ブロックあんまいらないな。ちょっと誰か来たような感じですけど。またヤンキーか。ヤンキー強いね。やっぱ一撃で死なないんだね。よいしょ。後ろに誰かいるな。誰だ？お前か？あー、向こうの方にもいるな。ほい。ほい。あ、こっちにもいるね。ほい。あれ？ほい。もうすでにこう、胴体狙っても倒せるんでめっちゃ楽だね、これね。頭狙う必要ないやん。これね。また遠距離ダメージ170とかだからね。そりゃ強いわな。そりゃ強いよ。はい。ということで、どんどん行きましょう。ここも行ってみました。ギフトショップ。ライ、じゃな、リ、リビ、リッピーズ。リッピー、読めねえわ。読めない、ごめん。英語わからなすぎて読めないわ。ごめんなさい。はい。読もうとした俺が間違いでした。無理しました。ごめんなさい。プールあんのこれ。すごいね。プールじゃないの？プールだわ。ガチ、ガチすごいじゃん。え？そして？あ、湧いた。これ最近覚えた、これ。ジャンプして、ジャンプして敵を沸かせるっていうこと。パリーン。起きた？上にもいんの？見えないけどね。見えない。入っていくか。あー、閉まってる。開いてた。開いた。すごい作りだね、これね。なになにこれ。あ、鳥もいるのか。これ開けたいね、とりあえずね。じゃん。あー、今一つだね。今一つですな。なんでこんなガタガタして床にしたんだろうね。おっと、荒地の財宝、五感。ドアから真鍮が手に入る。やったね。真鍮、まあ、困ってないけどね。今のところね、大して。あ、2階に行けそうな雰囲気を出しておきながら行けないのか、これ。そういえば。あ、でも、ちゃんとはしごがあるわ。はしごがあった。じゃじゃん。突撃。あれ？ああ、上から落ちてきた。ハート型のとこね、ここね。本があるけど。あ、あった。シェパードパイレシピ。弾薬ボックスが密かに縦になってる。ああ、もう邪魔くさいね、これね。この木。これ上がっていけんの？通る。上がっていけた。あ、そして上にクレート。
こんな上にクレート置いてあるんだ。ああ、なるほどね。ハートの中ね。で、鳥が飛んでるけど、鳥は外だね、これね。外からやっちまうか。じゃじゃん。2羽だけ。2羽だけか。なかなかでも、なかなか200体いかないもんだね。ここも開けてみるか。こんにちは。え、いないの誰も。え、いないの誰も。あ、いた。レベル上がったけど。あんま人いないんだね、ここ。あ、いた。もう一人いたのか。オッケー。あ、まだそんなに、そんなに入ってたの、トイレに。あ、両方の部屋にいたのか。なるほどね。1階にはもういませんか。いませんね。うん、上見てくるか。こんにちは。なかなかパリピな雰囲気を醸し出してはいますけど、もうまだいるか。オッケー。いや、この銃めっちゃ強いわ。めっちゃ強い。ああ、なんだこの犬、犬の大群は。こんなとこ犬小屋にすんなよ。ああ、お宝あった。こんなとこ犬小屋にすんじゃない。すげえいっぱいいたな。何匹なの ?1、2、3、4、5、6匹 ?6 匹もいたのか。こっちは、こっちも犬いっぱいいたりしない？あ、しないか。じゃじゃん。誰もいないわ。誰もいなかった。ちょっとこの、ポップンピルズあんまり欲しいと思わないけど、一応開けてみますか。じゃん。あんまし欲しいと思わなかった、やっぱり。あんまし必要じゃなかった。誰か来たね、ノラがね。上はないのかな？すごいね、このね、ランギとね。パリピやね。上がってくる？違うな、外だな。じゃじゃん。これいねえ。あ、デモリンがいる。デモリン吹き飛ばしてみたい。デモリン、どれ？衝撃弾で。こっち向け。向かないのか？向かないか？動かないじゃん、こいつ。デモリン、あ、動いた、動いた。あ、ちょ、待って、なんて、お前はなんでそう。こっちだって。デモリンくん。近づかなきゃダメ？あ、来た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 。あ、違う。あ、違う。ちょっと待って。胸に当たらない。あ、めっちゃ飛んでいってるね。めっちゃ飛んでいってるね。起きた。あ、ダメだ。クソ、外した。でもなんとなく理屈は分かった。これで、こういうことでしょ？で吹っ飛ばすみたいな、そういうことだよね、多分ね。あ、夜になっちゃった。夜になっちゃいましたか。あと200体チャレンジがまだ途中だけど、まあ帰るか。夜になったし、粘着弾ちょっともったいないからあんまり使いたくないね。通常弾に変えたいな。よいしょ。はい。いや、この銃はマジ強いね。19発か。もっと出ればいいのにね。角マガとかつけばいいのに。ねえ。いや、これ強すぎるやろ、これ。強すぎるよ、これ。ワンパンできる銃はね、気持ちいいんだけど、ちょっとゲームバランス崩壊の危機が訪れるからね。どっちとも言えないけどね。うん。はい、ということで、180体ぐらい倒したのかな。うん。200体の後にまだ先があるかもしれないけど、まあそれはそのうちやってれば、まあやってればそのうち行くでしょう。はい。あ、でですね、そうそう。全然関係ないじゃ全然関係ない話なんだけど、今回ね、前回もさ、前回の動画も土曜日だったのに1本しか上がんなかったでしょ。あれ、本当はね、土曜日2本出そうと思ってて、
5時と、まあ、9時か10時ぐらいに出そうかなと思ってたんですけど、そのね、5時の動画を投稿して、まあ、もうちょっと飯食って、撮ろうかなっていうぐらいの時間帯、だいたい7時前ぐらいなんですけど、7時前ぐらいにね、まあ、こう YouTube パーって見てたらね、トップ画面に、とある人のライブが出てきましてですね、とある方のね、でね、新人 VTuber って書いてたんですよ。セブンデイズ2ダイのライブをしてたんですよ。でね、始まって20分ぐらいだったと思うんですけど、あ、へえと思って、初見なんだけど、どんな人か知らないんだけど、パッて見に行って、たらね、なんかね、その人が、多分女の人だと思うんだけど、あのね、ホロライブのさ、高根類ってわかります？ホロライブのね、高根類にね、喋り方がめっちゃ似てて、なんか俺の個人的な感想なんだから、見た人は別に似てねえよって思うかもしれないですけど、あのね、高根類ってね、結構いやらしいねちっこい喋り方するんですけど、そんなこと言ったら高根類のファンに怒られるな、多分。高根類のファンに怒られそうですけど、あの、ね、類ねえってそういう喋り方をするんですよね。で、それをもうちょっとあっさりした感じの喋り方で、でもね、なんか喋り方似てんだよね、声も。声もちょっと似てるし、喋り方似てて、わ、なんか類ねえにめっちゃ似てるわと思いながら、ずっと見てたら、なんとそのライブ配信がですね、ここで出しましょうか、これ、スクショパって。見て、10時間以上その人なんと配信しまして、私ね10時間以上見てました、その配信をずっと。だからね、7時前ぐらいから多分見始めたと思うんですけど、なんとそのライブが終わったのがね、翌朝の5時過ぎから6時前ぐらいまで、めっちゃ長いことやるの、この人。びっくりした、俺。でね、8時間ぐらいの時点で、8時間ぐらい経った時点でね、あ、もうなんかすっげえ、もう日付変わってんじゃんと思って、で、すごい長時間配信する人なんですねって聞いたら、なんかいつもそれぐらいやってるらしくて。で、一応ね、その時点でもう7時間過ぎてたんですけど、7時間ずっと見てるって YouTube で喋っていいですかって聞いたら、全然いいですよって言われたんで、ここで喋ります。はい。なんとその時点では7時間だったんですけど、最終的にね、10時間以上私その人の配信をずっと見てました。10時間ってすごいよね、マジで。自分でもびっくりしたわ。本当に。日付変わってさ、翌朝の6時ぐらいだよ。5時半ぐらいだったかな。うん。で、まあそんな時間までずっと見てたんで、当然その間動画撮れなくてですね。動画撮れなかったんで、今日日曜日ですけど、日曜日も動画1本しか出ないかもしれません。本当に申し訳ない。はい。でもね、その、なんか、高根類に似てるからね、高根類が分かる人ね、よかったらこの人見てあげてください。アーカイブ見たらね、多分10時間何分っていうね、10時間40分くらいかなのアーカイブが残ってると思うんですけど、私それ10時間見てました。はい、ということで、ちょっと見すぎたなと思って反省をしております。はい、うん、まあ、まあまあまあ、またやるかもしれないけど、その人が。まあ、その時はちょっと間抜けてね。まあ、抜けてもまた戻ってきたらやってんだろうなと思うから、多分これぐらい長時間やる人だったらね、うん、まあ、うまいことね、動画も撮りながら見ていこうかなと思っております。はい、ということで。じゃあ、今回、この辺にしておきましょう。はい、ご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録などよろしくお願いします。オオカミさんでございました。またね。